まずガン玉と小物入れです。そして、どっち行きますかね。左のポケット、針ケースが2つ。これはまあ口太用とお長用、お長用はまた別に口太用です。2ケース。そして右のポケットは日焼け止め、まず、そしてハリス、メジャーなどが入ってます。あと今日は追加で重りも入ってます。で一番最後に左のポケットですが、さっき説明したブレーズを中心に B ぐらいまでの浮きがメインに入ってます。